あらら、はい、お疲れ様です。いやー、今2時がかかったんやけどな、消えたかな。ちょっと小雨でね、綺麗な虹がかかってたんですけどね。田舎の元山町の父親のところ行ってきまして、今帰るとこなんですけど。はい、お疲れ様です。よいしょ。まあ綺麗な、よいしょ、ちょっと待ってね。車運転するの固定線と危ないからね。よっ。はいはいはい、これでいいかな。よいしょ。まあパソコン作業ちょっとだけ落ち着いて、まあ父親の面倒見に田舎に帰って山を見て、なかなか厳しいからね、よいしょ、あ、やっぱり虹がかかっちゃうな。年末ですけどね、来年春には本格的にあの地元の元山町で暮らし始めなきゃいけないんで、なんかこう今年の夏の終わりにね、逮捕されてからバタバタバタっとこう環境が変わってね、東京と埼玉の事務所閉めて高知に帰ってきて、であの父親とも2人で暮らすことにしたんですよ。私と父親2人だけでね。で、そうね、まあこっちで生活何かしていかないかんから、まあ、政治的な活動はこういうこう放送とか、インターネット上だけに当面になりますよね。まあ選挙に出ることも当面ないでしょうし、必要がある、あればというか、そういう流れになればね、必然的に出なきゃしょうがなくなるんだけど、まあ、そういうこともしばらくないでしょうから、まあ U ターンですよね。田舎に帰る準備をどんどん進めてると。来年春にはしっかり帰りますよというところですね。来年春言うてももう早い春に帰らなきゃいけないよね。1月中には引っ越しかな。ちょっともうしばらく DIY やね。DIY。僕はあんまりあの工作とか得意じゃないんやけど、まあしゃあないからやらな、やらなしゃあないからね。まあ仕事で何でもやってきたから、調理はねできるんだけども、あとホテル経営とか、まあ、議員の秘書とか選挙に出るとか、そんなのはできるけど、山仕事、また林業は全然経験ない。でもまあ高校生ぐらいまで自分はあのヒノキが触れて、ヒノキのあの材木を買ってきて、実家がね、頭にかぶる三角のこう傘を作ってたんで、まあとにかく材木を切ったり
削ったり運んだりっていうのは子供の頃からやってきたんで、まあまあ他の人たちよりは慣れてるでしょうけどね。まあでもなかなか山仕事は厳しいですからね、そんな生優しいもんじゃない。でまあちょっとこう同級生とかで森林組合におったやつとか山で手広く林業実家でやってるやつとか様子を聞いてね、まあみんな簡単じゃないぞって言いますよねまあでも友達がおるってないもんやね。もうあの山の中なんで電波がどこで切れるかわからんから、もう切れたら切れたでまた明日というか明後日というかできる時にポコポコって放送しますけどね。まあとにかく U ターンですわ。 U ターン U ターン U ターン、我が身にこんなことが降りかかってくるとは思わなかったね。今年の夏までは東京と埼玉にね事務所があって、まあ、どうしようかなとか考えてたんですけどね、銀座と埼玉でね、まあ流れというか運命なんでしょうね。U ターン U ターン、まあただその食料エネルギー自立型まちづくりっていうのを実践しなきゃいけないっていう流れなんでしょうね、自分でね。そう思いますけどね。まあ地域産業保護主義というか地域通貨、デジタルで地域通貨を作って、まあ商品券とか地域ポイントみたいなもんですよね。あんまりその大げさに考える必要はない。まあ昔やった人生ゲームの紙のお札みたいなもんに、そのゲームの内々だけでは通用するというね。だから自分がふるさと本山町で、まあ、自分が言い出しっぺでそういうあの人生ゲームを作ればいいわけですよ。自分たちの約束の中だけで通用するマネーを作ると、まあ、ポイントですね。それをデジタルで作っていくということでね。大手と組みたいな。でもな、まあチェーンソーの講習もいいしチェーンソーやっぱり本格的に講習習った方がいいな。これはあと工作機械ユンボを使うように、いやなかなかね、まあ大変大変言わずにとにかく前へ進む、前へ進んで突き当たってから大変やろうなと思うても突き当たるで、やっぱり大変やなって言ってそこで苦労すると、まあ、苦労しているうちに乗り越えてしまうと、まあ、いう感じでやらんとね、大変や大変やって手前でもぞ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 する、それが一番つまらんからね。とにかくぶち当たる、当たって砕けて終わる、あ違う当たって砕けて終わったらいかん、当たって砕けない乗り突っ込みしないっていうね。なんかこの間 M1 でそんなが何やったっけ、ミルクボーイじゃなくてなんか新しいチームが取ったね、漫才コンビが。
ノリツッコミしないみたいなね、じゃなかったっけな忘れた。まあとにかく当たって砕けない、当たってから悩む。まあそれで、やっていかんとね、もう問題を自ら作る、あ違うか。まあやってできんことはないよね、今までやってきたこと考えたらね、結構大変なこともやってきたから、まあもうちょっと引き続き大変なことをしましょうかぐらいのもんよね。別にみたいな、命失うわけじゃなし。なんかあったよね、命失う以外はかすり傷、そんなことを言うてるあれがあったな。まあ確かにその通りっていうか、もうすでにそうやってやってるわね。まあ裁判もだ、まあただ裁判もやるしね、裁判もやるし政治もやるし、インターネットもやるし、何でもやりますよ。山へ木を切りに行くし、まあ自分の山相続したから、おじいさんひいじいさんの代からうちの山で、親父が17歳、だからもう 70年ぐらい前に植えた木が、まあ、1万本ぐらいあるんかな、ないんかな。まあ5000本から取れて、ちゃんとした木は5000本ぐらいかな。まあ、自分で切るって出すでも1000本も陽気なんやろ。まあとにかく田舎で食料エネルギー自立型まちづくりを実践すると、まあ、いう流れが急に来たもんやから、じゃあやるかというだけのことですね、はい。またあの政治だの選挙だのいうのは、まあ、その時の流れが来ればやるというか、いつでもできるようにはしてますからね。まあでもあの政治とか選挙はなかなか簡単ではないですよ。もうだからね、あの誰もおらんからやってきたけど、宮本太郎さんとかやってくれるから、ある意味あの彼にね、ある意味こういろんなものを頑張ってもらいたいですよね。まあはっきり言って野党には期待してないからね。自民党があんまり悪さするから、野党しっかりしなさいよと、そのためには野党統一で頑張らなきゃダメでしょと言ってずっとやってきたけど、まあ僕をあの受け入れられないというか、僕が認められないというか、なんというか仲間外れにされるという悔しさというか、悔しさもあんまりないのよね。そもそも野党にあんまり期待してないからね。自民党はダメよ、安倍政権は全然ダメ。でもじゃあ野党が、前の民主党みたいな菅直人とか野田佳彦が出てきたみたいな野党が出てもしょうがないでしょと。まあ小沢とか鳩山幸男とかならまだマシやったけどね。まあそのあたりどうなるのか、まあ、山本太郎さんなんかが中心になってやる、まあ、5年後10年後は頑張ってもらいたい、そのために応援はしますよみたいな感じかな。今の野党が政権を担えるとはとても思ってないからね。まあ共産党もちんまいちんまい、もう自分たちの生活を守る精いっぱいやからね。まあしゃあないわね、共産党の人たちはそこで飯食うてる人たちがいっぱいおるからね、どうしても保身になるわね。もうそれしゃあないよね。
まあ、私はとにかくあのブログで発表してきた海上浮体都市、これ大阪原発事故の前、伊方原発に行って、それから佐賀の玄海原発に行って、それから浜岡原発、静岡に行く途中で原発事故が起きたんですけど、東日本大震災ね。その佐賀の玄海原発行った時の演説で言ってあるように、もうこの日本は自然の豊かな自然を利用してね、食料もエネルギーも自分たちで作る、まあ自給自足っていうとちょっとなんか時代遅れみたいなことを感じる人もいるみたいなんで、まあ自立型、食料エネルギー自立型、町づくり、都市づくり、国づくりができるし、もうそうしなきゃダメなんだということをね、まあ、実践すると、いよいよ実践するということですよね。まあ散々こうすべきだああすべきだってことは言うてきたん で政治選挙の方では誰もこのぐらいのことせんのか、市民による市民のための選挙だっていうことで手作りというか、市民活動の一環でやってきた。まあそれ今山本太郎さんなんかがやってくれてるから、もうそれはそれでいいよね。彼ら強烈にやってくれてるから、僕なんかがやるよりずっといい。であと自分の持論であるこの国家像、食料エネルギー自立型国家、そのパーツとしての一つのその村町、それをこう作っていく一つの集落をどのように形成するかということに直接自分が U ターン組としてタッチしていくということですね。それがこれから本格的に取り組むと、まあ人生そのものが自分はもう挑戦というかチャレンジというか、言うたことを実践していくと、言い出しっぺ口に出したらやる、有言実行とかいうかっこいいもんじゃない言うたらやらないかんの俺はみたいなねもう決してやかっこいいもんじゃないですよね。選挙に出る、はい出ました、言うたから出た、はいはいこけた、借金作った、垂れ持つ中とか言ってね、はいはい食料エネルギー自立型の町づくり、はいはい言うた、ほんな自分がやってみ、はいはいやらないかん順番が回ってきた、まあそんな感じやねまあしゃあないまあやらなしゃあないね。まあちょっと山本太郎さんなんかに政治選挙の方はどんどんやってとね、やってもらおうって、まあ僕の応援だ必要ないやろうしね、必要ならいつでも応援ぐらい行くけど、まあ僕は食料エネルギー自立型まちづくりを実践してやると、ふるさとに帰って U ターンでやると、まあ、ついでに親父の面倒も見ない感じね、まあそういうところですね。一つね面白い話があって、元山町って縄文時代とか弥生時代の遺跡が結構出るんですよ、吉野川沿いに。まあいったらどこ掘ってもうちの家の前でもほんとすぐ前の河原とかね、その対岸手前、僕の家のある方向に、ちょっとほんと5分ぐらい歩いたら弥生時代の遺跡があって、奈良とか大阪には古墳があるけど、うちは弥生時代の遺跡
で川を渡った向こう側には縄文時代の遺跡がある。すぐそこがね面白いのよね。で自分たちの集落は中世から続いている荘園時代に形作られた町やしね、まあ、そういう意味ではこう歴史をこう味わうこともできる。ちょっと落ち着いたら気を切ってまあ日当ぐらいは稼いで、まあ丸太小屋作ってカフェにして縄文クッキーとか縄文パンケーキ、つまり、どんぐりとかシイの実、くるみ、そういったもの、山菜、木の実、山菜、そして山の芋、こういったものを使ってまあパンケーキとかクッキーとか、まあチヂミみたいにしてもいいし、クレープみたいにしてもいいのよね。まあだから縄文クッキー、縄文パンケーキ、縄文チヂミ、縄文クレープこのぐらい作ってみようかなみたいなね、縄文カフェ多分うちの家がある山がね、縄文時代のその祭場、いろんなお祭りの場所だったと思うのね。まあ死者も葬っただろうし、